カフェインを取ることでパーキンソン病の発症や進行にとってプラスの影響があるという、そういう結果になっていました。こんにちは、ステラメディクス代表獣医師でジャーナリスト星吉隆と申します。ステラチャンネルは論文やニュースなどから皆様に広く知っていただきたい情報を選び、科学と理系の視点から動画としてお伝えするチャンネルです。よろしければチャンネル登録をお願いいたします。また評価ボタン、コメントもお寄せいただけましたら幸いです。ステラチャンネルでは曜日ごとにテーマを設定して動画をお届けしています。月曜日は食と予防の話題についてお届けしています。前回はカフェインによる子宮内膜症のリスク上昇という、そういうテーマについてお届けしました。コーヒーのメリットについての動画はいろいろ出したんですけれども、コーヒーにもデメリットがあるのではないかという視点から、そのリスクに関連した動画を探しまして、そうしたところ子宮内膜症のリスクが高まるということで、その話題をお届けしました。今回は、リスクについてお届けしようというふうに思ったんですけれども、ちょうどこの4月11日が世界パーキンソンデーということがあるようでして、そのパーキンソン病のリスクに関係して、論文を探していましたところ、ちょっとリスクとは違うんですけれども、その動画をお届けしたいと思います。2020年に台湾の研究グループがカフェインとパーキンソン病の関係について調べた論文になります。で、そもそもパーキンソン病というのはどういうものかというのをご存知でしょうか。パーキンソン病というのは脳の病気です。脳の神経細胞というのは、その神経細胞から様々なその神経伝達物質というのが出まして、そのおかげでその神経が電気を起こすなどしまして、それで神経活動が起こっています。人が考えたり、動いたり、何かを感じたりできるのは、そういう神経活動があるから可能になっているわけですけれども、その中で神経伝達物質の一つにドパミンというのがありまして、そのドパミンというのがうまく出せなくなるという、そういう病気がありまして、それがパーキンソン病になります。パーキンソン病になると、そのドパミンというのが出なくなることで、体がですね、自分の思う通りに動かせなくなって、小刻みに震えたり、うまく歩けなくなったりするという、そういう病気になっていまして、日本では指定難病の一つになっています。そのパーキンソン病なんですけれども、難病なので、なぜそういうパーキンソン病が起こるというのははっきりしないんですけれども、ただその食生活などでそのリスクを減らせるということが考えられていて、研究が続けられていまして、その一つが今回のカフェインというものによって、そのパーキンソン病のリスクが変化するんじゃないかという、そういうことがありまして、この台湾の研究グループはこれまでの研究をまとめた形のメタ解析というものによって、そのカフェインによってパーキンソン病のリスクが増えるのか減るのかというのを分析しています。結果としてカフェインを取ることでパーキンソン病のリスクが減るという、そういう結果になっていまして、この研究によりますと、定常的にカフェインを取っている人というのはパーキンソン病のリスクが 0.797 ということで、おおむね 20% 減るという結果になっていました。またそのパーキンソン病の症状がですね、進行するかどうかというのも、そのカフェインの影響を調べているんですけれども、そのカフェインを定常的に取っている人というのは、その症状の進行のリスクが 0.834 ということで、おおむね 17% 低くなるという、そういう結果になっていまして、カフェインを取ることでパーキンソン病の発症や進行にとってプラスの影響があるという、そういう結果になっていました。コーヒーのリスクについての動画を、お届けしようということで、前週に申し上げていましたけれども、今回はその、改めてそのメリットについての動画ということになりました。今回の研究によると、カフェインというのはアデノシン A2A 受容体というのに作用しまして、その影響でパーキンソン病の好ましくない反応というのを防ぐことができるのではないかというふうに考えられているそうでして、その他にもいろいろなそのメカニズムは研究されているようなんですけれども、
カフェインというのはどうもパーキンソン病のその症状を防ぐ、まあ、そういうことが実際に原理としても考えられるということのようです。またこれに関連してですね、パーキンソン病を防ぐことのできる栄養素について、まあ、もう一つ研究がありまして、まあ、ちょうどいいタイミングなのでご紹介しますと、2021年、その先ほどの研究の1年後ですけれども、これ韓国の研究グループが、まあ、同じようにメタ解析というものによってパーキンソン病をビタミン C またはビタミン E で防ぐことができるのかという、まあ、そういう研究を発表しています。まあ、これ過去の研究を分析したものになります。これ結論だけ言いますと、ビタミン C はパーキンソン病を予防する効果はありませんでしたけれども、ビタミン E についてはリスクが 0.799 ということで、おおむね 20% リスクが低くなるという結果になっていまして、どうやらそのビタミン E はですね、先ほどのカフェインと同程度にリスクを下げるような効果があるということのようです。まあ、ビタミン E は一般的に抗酸化作用があると言われますし、まあ、ビタミン C も同じように抗酸化作用があると言われていますけれども、このビタミン E だけパーキンソン病を防げるということになってまして、メカニズムについてはもっと研究が必要だということを、まあ、この研究では言っています。まあ、ということで、まあ、今日の研究まとめますと、カフェインというのがパーキンソン病を防ぐ可能性があるということ、そのリスクの低下というのはおおむね 20% ということ、まあ、さらにビタミン E も、まあ、これ別の研究ですけれども、パーキンソン病のリスクを 20% ぐらい低下させるような効果があるということでした。この画面をしばらくお示しいたしますので、よろしければスクショなどしていただければと思います。今日ご紹介しました研究の文献情報は説明欄にありますので、ご興味がありましたらご覧いただければと思います。というわけで、今日は世界パーキンソン病デーに関連しまして、カフェインとビタミン E のパーキンソン病予防効果についての研究をご紹介しました。日々動画を公開しておりますので、よろしければチャンネル登録をお願いいたします。また皆様の声が参考になりますので、高評価低評価いずれでも構いませんので、評価ボタンを押していただけますと幸いです。こんな動画をやってほしいなど、コメントもお気軽にお寄せいただけましたら嬉しく思います。ありがとうございます。ニュースの裏側を科学や理系の視点から一歩深掘りするような動画や、新しい知識をヒントに明日の生活に役に立つような動画で継続的に更新していきたいと思います。よろしければチャンネル登録をお願いします。ヒントになったとか、これは役に立つなと思っていただけたならば、よろしければ高評価ボタンもお願いします。